2000キロです。そして新型のミサイルで固体燃料を使い、移動式の発射台から撃つそうです。軍事ジャーナリストの黒井文太郎さんによりますと、一昨年から本格開発されていた潜水艦でも打ち上げられる技術を陸上ミサイルに改良し、これは機動的になってすぐに発射できるようになったということなんです。そしてこのミサイルですが、2月12日に発射されたミサイルと同じ型だそうなんですね。で、黒井さんによりますと、東海岸側から打ち上げられたのは日本を越えようとしたのかもしれない。そして垂直に打ち上げてほぼ真下に落下したところを見ると、これは失敗した可能性があるんじゃないかということです。はい、まずこのミサイル発射に関してピョンさん、武田さんどういうふうにお考えになっているか、まずはピョンさんから。失敗したのかね、